ストライクルーショット。こんにちは、マンソン中のスマパッチョとパネとデルリンマモンスト公式チャンネルヒカキンと、はい、マスです。はい、イエーイ。マシが戦ったヒカキンモンスト TV のガチ裏で、はい、今日もお絵かき対決をしようと思います。いいよね。進化後戦ってたからね、思ってるはず。さっき戦ったしね、今もね。やべえ、あんまり戦ったし、メシなの、目しか覚えてないな。見えてる。なんかすごい睨まれるような感じで。制限時間これは何分？3分。じゃあ3分にしましょう。いきますよ。いきます。スタート。スタート。まさか裸で一番覚えてない。どうしよう。基本裸ですよね。あと何分ですか？ゲーム3分終わってたわ。1分よし、あとじゃあ10秒にしましょう。自分のサイズいきます。大きい手がある気がする。あ、ある。あるでしょ。
みたいになっちゃったやべ、意外なところで頭、なんかこう、なんかあるなと思って、うん、大考えちゃった、うん、で、可愛くなかったから、みたいにこう、出られてなんでいつもラスボさん、なんか男性になっちゃったイケメンにちょっとなった手があった、手が印象的だった、なるほどね、うん、これはその手なのかってなんか印象はわかります。確かに。じゃあ最後、ヒカキンさん、うん、でもどっちかというとパナヤさんに近いと思いますよ。ヒーちゃんのあしらはこちら、じゃじゃんじゃじゃん、まあ、どうぞ。ヒーちゃん、ヒーちゃん、西郷さんじゃなくて、なんでちょっと髪の毛伸びちゃった西郷さん、なんでポイントですよ、いきますよ、ポイント。ポイント、ポイント、足ぷっくりしてる。で、ここに十字っぽい剣がダンって刺さった。ただこっち側にパナイさんみたいにもう一個あったのは、うん、分からなかったのと、マスオさんみたいにこのでっかい剣が刺さった。でもね、フォルム的にフォルム的にこれ来てるフォルム的にいかつい顔なんですね。結構ね、険しくてアスリートって顔してるんだよ。でも女の子ですよね。そう、でも手もあーってなって、それをかましたね、こんなになっちゃったね。なんかね、そなんかなんか足速そう、足速そう。なんか乳幼児、すぐ見えない乳幼児。おぎゃーっつって、結構じゃあ答えはしますか。あー、答えはしましょう。これがね、ダンダンダンダラダン、ほらほら、私手に近い、手に近い、手に近い、振動がよくないちょっと見ちゃうよね。まだこいつあって、剣があって、あ、でも結構いろんなところに剣があるね。何顔ついて、あ、でもほら、ほら、足を見て、この膨らみを、すげえ、ちょっと、膨らみしてる。でも髪型これじゃないですか、髪型これ。ちょっと、みつだよ。あ、天童本みたいなやつって、そうだ、みつ、ほんとだ、ほんとだ、すげえ。あ、なるほど。私、結構今回、うん、剣でる。でもさ、これをさ、手でさ、包んでる。あ、ほんとだ。あ、じゃあ、手、手、あ、さあ、じゃあ、皆さんね、順位をまたコメントに書いてもらえればと思うので、はい、PR タイム。私のカメラでいいと思います、配置が。いや、私この髪型とかも全部、全部バランスだったけど、フォルム的にパッと見まず僕が一番。いや、乳幼児ですから。何言ったらいいかな、何言ったらいいか。泣いちゃったよ。はい、ということで。順位をね、はい、コメントしないコメントに書いてみてください。はい、というわけで、ご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございます。まだチャンネル登録がお済みでない方はぜひぜひ登録をお願いします。スマートフォンからご覧の方はこの動画の下にあるチャンネル登録ボタンからご登録お願いします。 PC からご覧の方はこちらのこのボタンを押してみてください。また私たちやモンスト公式の Twitter アカウントも概要欄に入れておりますので、ぜひぜひフォローをよろしくお願いします。